皆さんこんにちは。こんにちは。哲学の劇場の山本貴光です。吉川博光です。今日はですね、人文的あまりに人文的の第65回目ですね。今回はリクエスト企画でね、いただいているお尋ねにお答えしてみたいなと思います。じゃあ早速ですけれども、どんなリクエストが来てるでしょうか。はい、じゃあ読みますね。うん、お願いします。そうだ、画面共有もしておきます。うん、はい。見えますかね。うん、見えます。ユーザーネーム、そろそろ旅へ出たいさんです。うんうん、山本さん、吉川さん、こんにちは。いつも楽しく拝見しております。ありがとうございます。ありがとうございます。唐突ながら、お二人が旅のお供に持っていくものや旅行関連でおすすめの書籍などはありますでしょうか。私は先日とあるガイドブックを購入しました。恋する21世紀ブック望遠鏡シリーズ、フィレンツェ、同胞社出版。中身はその都市の歴史や文化のほか、美術、文学、建築などについてもイラストや写真を交え詳細に紹介されており、これを読めばむしろ一滴になってしまうほどの情報量です。インターネット普及し始めの1994年に出版されたことを考えると、これを携えて訪れる場所はさぞ重層的かつ魅力的に映ったのではないかと想像します。そこで冒頭のぶしつけな質問となるのですが、お二人がご旅行される際に持っていくものや旅にまつわる領書などあれば教えていただけますと幸いです。よろしくお願いします。と、うん、こういうリクエストです。ありがとうございます。ありがとうございます。うん、さてどうでしょう、山本君。まず2つお尋ねいただきましたけどね、旅に持っていくもの、というお話なんですが、その前にですね、私自身はそんなに旅をしないかもしれませんという前置きをしますけれども、その上で旅に持っていくものっていうとね、以前この哲学の劇場でなんだっけ、やっぱりリクエスト企画でカバンの中身っていう話をねしたことがありましたけれども、うん、私はですね、普段から普通にその旅でも何でもない時に、うん、外に出る時も実はほとんど一式持ち歩いてるんですね。一式っていうのはつまりなんだろう、お財布とかそういうのはいつも持ってますけど、雨が降ってようが晴れてようが傘を持っているとか、なんだろう、こう消毒薬とか絆創膏とか薬とかですね、そういうものを一式入れてある、シャンプーとかそういうものを入れたポーチもカバンにいつも入ってて、だから無用に重たいんですけどね、なんかその気になればそのまま旅に行けるような感じで、日頃から生きてるので、旅だからといって特別に持っていくものってのはひょっとしたらあんまりないかもしれませんね。うん、吉川君はどうですか。何がおっしゃりたいかというと、うん、俺は旅に出るのではないと、うん、むしろ毎日が旅だとどうでしょうか。いや、そこまでは言ってないけど、まあ、でも結局そういうことを言ったことになりますね。思わず格好がついちゃったな。まあ実は私も同じで、うん、あんまり旅出ないんですけど、うん、ただね、このコロナ禍で動きが極端に制限されると、うん、このご質問くださったユーザーネーム、そろそろ旅へ出たいさんのように、もともと別に旅してなかったのにちょっと旅したくなるっていうのはありますね。そりゃそうだね。うんうん、そういうわけで、ちょっと今度は旅の本について、うん、ちょっと何かありますか。そうですね、これは多分ね、話すうちにだんだんいろいろ思い出してくるような気もしているんだけど、そうね、まず真っ先に挙げるのは、これつい最近批評を書いたからっていうせいもありますけど、この間三島由紀夫文学賞を取ったね、のりしろゆうすけさんという作家の旅する練習っていう小説です、これはね。で、
男性の作家が姪っ子、小学校今度卒業になる姪っ子で作家が好きな女の子と一緒に ある事情で、5日か6日ぐらい徒歩でずっと歩いて旅をするというね、その様子を描いている小説なんですね。で、これがちょっと面白いのは、面白い点はいろいろあるんだけど、今回のこの話題に関して言うとね、その2人がその、なんだ、多摩川沿いとかをこう歩いていくんだけども、で女の子の方はね、サッカー好きだから、ボールでリフティングとかしながら、練習したりしてね、ドリブルしたりしながら行くんだけど、作家、主人公のその作家の方はですね、多摩川を歩きながら、そこにまつわる過去の文人たちの書いたもの、例えば田山花帯とか柳田国男がこんなことを書いてたっていう、うん、そのちょうど通過する場所について柳田がこんなことを書いてたみたいなですね、書物でかつて読んだ風景をその今目の前の風景に重ねるみたいなね、うん、なかなか風流な、うん、旅の仕方だと思うんだけどね、そういう意味ではこの旅する練習のね、その作家の旅の仕方っていうのは、なんていうのかな、まあそのまま参考にできるかどうか別としてね、いい旅だなと思って読みましたという。なんかすごいタイムリーな本、うん、ご紹介いただきありがとうございました。うん。はい。というね、ことですけど、吉川君なんか思いつきますか？そうですね、私の場合は、うん、まあさっきも申し上げた通り、あんまり旅行しないっていうのと、うん、あとまあそういうこともあるかもしれないけど、うん、その旅にも必ず本持っていくんですけど、うんうん、結構ねその時に読んでる本を持っていくっていう、うん、あー、なるほど、うん、なのでね、その旅といえばこういう本っていうのは実はあんまりないんだけど、うんうん、でもかえって、うん、その本読むと、うん、その時たまたま持って行ってたから、その、うん、その土地のことを思い出すっていうこと、なんか変な関連付け、オペラント条件付けみたいな、うんうん、しかも地球上で私にしか実感できない、そうだね、その旅と本との結びつきっていうのがこうできちゃって、うんうん、これ別に意図してなかったんだけど、うん、面白い、そういうのはね、いくつかあってね、うん、ちょっとご紹介させていただきたいんだけどね。ああ、ぜひお願いします。例えばパッと思いつくのがね、旅ってほど大げさなもんじゃないんですけど、うん、いつかな、2000年ぐらいかな、うん、あるいはちょっともうちょっと過ぎたかもしれない。うん、まあ、さっきののりしろさんの本じゃないけど、姪っ子がね、うん、小学生の時に、うん、ディズニーランドに行きたいって言って、うん、田舎に住んでる姪っ子が、うん、で、うん、じゃあおじさんが連れてってやろうっつって、うん、まあ東京に住んでる我々夫婦が、うんうん、姪っ子のと家族を、まあ、東京に招待したことがあって、うん、それでそのまあちょっと奮発してね、うん、ディズニーランドの近くにあるホテルってあるじゃん、うん、公式のオフィシャルのホテル、うん、はいはい、そこを予約して、うん、でまあ招いてあげたってことがあってね、うん、でその時に、うん、もうほんとたまたまその時読んでたからだけなんだけど、うん、今も活躍されている加藤周一さんっていう社会学者のね、うん、性現象論っていう、うんうん、セクシャリティ論、うん、これをね持ってってね、うん、ホテルで読んでたんだけど、うんディズニーと本当に関係ないみたいな。そう、全然関係ない。で、うん、まあ、内容は、その、男性が書くセクシャリティ論。うん。すごく走りだと思う。1998年だから、出たのが。ああ、そうね。早い。だから多分出たばっかりっていうのもあったと思うんだけどね。うん、うん。で、男がフェミニズムの思想をいかに引き受けるかっていうテーマの論考を、すごくその時熱心に、その、うんホテルで読んだので、うん、未だにこの性現象論を開くと、うん、そのディズニーランドのホテルのことを思い出す。パブロフの犬みたいになってる、ね。パブロフの犬、そうそう。うん、それ、そういう感じで、だからその、うん、なんていうかな、
たまたま読んでた本とその場所がものすごい結びついちゃうっていうのがあってね。うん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 、なので、あとね、もう一個あるのが、北海道行った時にね、これはちょっと、うん、あの、うん、あ、こういうのはそうだな、あの、北海道っぽい本持っていこうと思って、うん、それで、まあ、北海道っぽいって言ってもたくさんあるんだけど、あの、村上春樹の羊をめぐる冒険を持ってたことがあって。ほう。うん。それはね、うん。うん、あの、それもね、もう本と、その、場所と記憶が、すごい、うん、あの、強烈に結びついてます。うん。うん、まあ、でも言われてみたらね、必ずある特定の場所で私たちは本を読むわけだからね。うんうん、でも普段は同じような場所で読んでるから、その場所のことっていうのがね、そんなに強烈に記憶にならないんだけど、いつもと違う場所に行って読んでると、その場所の記憶とね、あの関連付けが生まれやすいのかもしれませんね。だから、うん、あの私の場合、その意図せずしてってことが多いんだけど、うん、逆に考えて、うん、あの本を、うん、あのやっぱり旅のお供で、例えばその土地に関する本を持っていくのもいいし、うん、逆に全然違う本を持って行って楽しむっていうのもいいかもしれないね。うん、そうね、うん。今の話を聞くと、なんかわざとそういうことをしてみたくなってくるね。でもね、これね、いいことばっかりでもないと思うのね。うん、うん。読むとどうしてもそれが思い出されちゃうっていうのが。そうね。結構あって。そうね。それがね、あの幸福な思い出の場合はいいけどね、うん、そうではないような場合は逆に、何でしょうね、うん、思い出したくないことを一緒に思い出しちゃうこともありえるけどね。うん、そうそう、うん、だから旅じゃなくてもね、結構私ね、その読んでる情景っていうか、その、うん、読んでる本、読んでた本とその状況っていうのがやっぱすごいセットで、まあ、うん、あんまりセットにならない本場合と強烈に結びついちゃう場合があってね。あ、あるある、うん、でしかもそれもなんかあんまりコントロールできないっていうか、うん、うん、そうそう、だって別に覚えようと思ってね、それ記憶してるわけじゃないからね、うんうん、それでね、例えば思い出すのがね、うん、あのリチャード・パワーズの幸福の遺伝子って小説あるじゃん、うんうん、あれね、なぜかね、うん、ちょっと東京でない人には分かりにくいかもしれないけど、うん、京王線の、うん、明大前駅っていうところで、うん、京王線と井の頭線の、乗り継ぎの、うんうん、があるんだけど、うん、その乗り継ぎの通路を必ず思い出すの。幸福の遺伝子。面白いね。それはそこで読んでたことがあるから、うん、多分読んでたんだと思うけど、うんうん、でもその、うん、なんでそんなに幸福の遺伝子と明大前の乗り継ぎのところがそんなに結びついてるのかは分かる、うんうん、とにかく強く結びついてる。それもね、自分でそうしようと思ってないのにそうなってる、うん、不如意な記憶だね、本当ね、うん、本当になんていうか、不可抗力というか付随的というか、うん、だってその乗り換えの通路で何かあったわけじゃないんですよ、別に。うん、うん、多分、うん。うん。取り立て何もないのにそうなってるんだね。うん、面白い。これね、書く方にもあってね、うん、そんなにないんだけど、うん、その強烈な例は、その、うん、大体多かれ少なかれあるじゃん。うん。でも、強烈でかつ風変わりな例っていうのはあんまりないんだけど、うん。私が一つ今思い出したのが、うん。亡くなった加藤典弘さんがさ、うん、戦後入門って本書いたじゃん。うん、書いた。で、それの書評を私書いたことがあって、うん、で、ものすごく苦戦したんだけど、うん、何しろ大変な本じゃん。千曲新書でこんな分厚いやつだよね。うんうんうん、それがね、なぜかね、うん、これが面白くて、どんな記憶に結びついてるかっていうとね、うん、その書いてた当時のこととか、うん、書いてた当時の場所じゃなくて、うん、なぜか、うん、私が高校時代通ってた、
米子東高等学校の中庭の風景な、うん、どういうことそれ全然わかんないんだけど、うん、とにかくその、うん、せ、はい、あの戦後入門のことをちょっとでも思うと、うんうん、その高校の中庭がバーって出てくるんだよね、うん、それはもう何の、心当たりもない。あのね、おそらくその、うん、戦後入門を読む、あ、うん、その心当たりないね。ただまあいろいろ戦後入門を読んでるときに関連のものたくさん読むじゃん。うん。その時になんかこう高校時代の記憶みたいなのが呼び出されたのかもしれないなとかね。うん。全然わかんないんですけどね。うん。そうか、それは謎だね。自分でもだからようわからんわけでしょ。うん、なんでそれが連想するか。校舎があってね。うん、こんなこと細かく言っても何の意味もないんだけどさ渡り知りしかわからない校舎があって、うん、中庭があって、うん、でその校舎と中庭の間がちょうどあのストア派の中楼みたいに、うん、中楼、うんうん、あのなってる、そのそのシーンなんだよね、うん、奇妙なことだね。ひょっとしたらね、まあこれ今から言うことは単なる感想に過ぎないけどね、ひょっとしたら単純に頭の中の物理的な記憶の位置がね。あ、そうそう。そういうことでね、十分可能性あると思うんだよね。うん。たまたま近くて、うん。それで混戦するとかっていうのはね、うん。うん、共感覚っていうのがあるぐらいだから、うん。その記憶の中、エピソード記憶の中がちょっと、うん。混戦したりっていうのは、うん、十分あり得ると思うんですよね。ねえ、きっとそうだよね。うん。ああ、面白いな、でもな。うん、ただね、旅の場合は、実際にその場所に行って、うん、で、その時に読んだものとかの、うん、だから、より強く、その、うん、なんていうか、結びつきが生まれるっていうのは、うん。そうね、話聞いてると、自分もそういう経験が結構あるなっていうのはね。またこれ吉川君の話を聞いてるうちに思い出されるからさ、不思議なことでね、もうだから今私がもう50だから、大学1年生ぐらいの時、もうだから四半世紀以上前に、例えば夏休みにね、長野県に親戚がいて、何かの用事でそこに遊びに行ったことがあるんだけどね、親戚のところにね。でその時私ね、今急に思い出したけど、レヴィストロースのね、野生の思考を持ってて、ね、読むないのに読むふりしてたね、そういえば。とかね、そういう、うん、それ思い出したからって何なのっていう話なんだけど、うん、確かに場所の記憶と、そこで読んでたね、うん、本の記憶は、かなり強い結びつきがなんかある気がするよね。うん、なんていうか、他の出来事もいろいろあっただろうに、それは思い出せるっていうかな。うんうん、そう、あとね、あれもうそれでまた思い出したけど、うん、中国に行ったことがあって、うん、でその時なんていうの、一緒に行った人たちの中に、うん、加藤紀博さんもいたんだけどね、うん、その時にたまたま出たばっかりだった、うん、ヘンリー・ミラーの愛と笑いの夜っていう短編集、うん、うん、確か出たばっかりだと思う、それ持ってたんだけど、うんうん、それがすごい結びついてるな。福武文庫かな。はい、そうですね。うん、福武文庫、うん。そういう意味で我々はその、なんか、旅にこういう本っていうような、風流なことはあんまり実はできないんだけど、うん、ただ、結構、旅と結びついた本の思い出っていうのは結構あるね、やっぱね。うん、そうだね、言われてみたら、だからお尋ねいただいたからね、これ今思い出してるけど、そうだね、旅しない割には、うん、旅先で読んだ本っていうのは言われると覚えてるもんだね、これ面白いことにね、うん、それでまた思い出したんだけど、うん、そうだ、私もあんまり旅しないから、旅の前に確かにちょっと何持っていこうかっていうちょっと殊勝なことを考えることもあって、うんうん、で結構ね、思いつかないで、うん、カフカの短編集を持って行ったことは何回かあるかも。出張とか旅行とか。思いつかずに、でもなんか持ってこっていう、こう。うん、で、そういう、なんかね、カフカの短編集っていうのはすごく、うん、おあつらえ向きな気が
して、うんうん、ある種なんか、うん、無国籍風というかさ、うん、そうね、どこでもない感じだから、ね、どこでもない感じ、うんうん、それで何回か持って行ったことあるな、うん、うん、そういう時は旅先で実際読んだりした、うん、読んだ、うん、読んだりする、うん、なんかね、ちょっとその、うん、例えばこういう風にあえて持って行った時はさ、うん、たまたま必要があって読んでたから結びついたっていうよりは、うん、結構ここで読んだらどんな気持ちになるかなっていう感じで、うん、そうね、しかも馴染みのある本だとね、うんうん、普段も読むけど、うん、いつもと違う場所で読むっていうね、うんうん、そりゃそうだね、そんな感じで読んだことありますね、うんうん、あとね、もう一つ、今回のリクエストのね、お尋ねを読んで、私が真っ先に思い出した本があって、こういう、古代アテネ旅行ガイドって言って、これは、フィリップ・マティザックっていう人が書いてるんですけど、この前にもう一冊、古代ローマ旅行ガイドっていうのがあってね、うん、2冊出てるんだけど、これね、なかなか傑作で、アテネだけど、古代のアテネの旅行ガイドだから、なんていうのかな、観光案内してあるんだけど、そのままもちろんね、我々が体験できるわけじゃなくてね、もう時間も移動してるわけだね。そう、時間ごと移動してるからね、闘技場で何かを見てからとか、うん、夜は共演でね、酒を飲むみたいな話が出てでね、旅行ガイドとしても面白く書かれてるんだけどね、最後にね、役に立つギリシャ語会話っていうコーナーがあって、うん、古代ギリシャ語ね。でね、例えば、それいくらとかね、高すぎるとかいう普通のこう旅行者が使いそうな言葉も載ってるんですね。乾杯とかビールくれとかね、すみませんとか、そういうのも載ってるんですけど、例えばね、これもそうかな。ユケイオンはどこですか？おー、いいね。アリストテレスの学校ですね。とか、あとね、共演に呼ばれたとき、食事会ですね、うん、プラトンに共演っていう本がありますけど、うん、ね、寝そべってお酒飲んだりしながら喋るというね、共演の席で、例えば、すみません、超越的な、性質の存在状態を論じるか、もっと酒を飲むか、どちらかにしましょう、両方一緒にはできません、みたいな、という気の利いた。会話ができるようにギリシャ語でどういうのかがちゃんと書いてあるというね、そういう面白い旅行ガイドで、これいいなと思って、うん、なんかいろいろ出してほしいなって、そうだね、いいね、いや普通にね、普通にこれ東京江戸の旅行ガイドももちろんできるし、うん、そう、そうなのよ、これ世界中の歴史についてね、書いてくれたら本当楽しそうだなと思って、でそっからちょっとさ、うん、まあちょっとしゃらくさいこと言うとね、うん、同時代、うん、過去のもの問わず、まあ小説っていうのはもうそもそもそれに近いメディアだなと思うね。そうそう、うん、本当そう、うん、そうなんだよ。だから私もあまりにもベタだから今回は言わないでおこうって思ってたんだけど日頃から例えばホメロスとか読んでるときって完全に旅行してるんですよね。本当そうだね、うん、うん、そう、うん、古代ギリシャ旅行してるって感じになるから、そうするとね、棚からどの一冊でも抜いて小説を読めばね、さっきのカフカみたいに無国籍風の場合もあるけど、うん、19世紀のねロンドンに行こうとか言ってシャーロック・ホームズ読むとかね、うん、いうふうにしていろんな場所を旅してるっていうのは本当その通りですね、うん、だから例えばこのコロナ禍の中でもデ、うん、フォーのさ、エストの本とかさ、うん、ルポルタージュ風の、うん、あとボッカッチョのデカメロンとか読み直してみたけど、うん、まあ軽く気候文学風だよね、読むとね、うん、そうそう、うん、そのものがね気候として書かれてないのに、うん、その場所の案内になってたりするだけでね、うんうん、要するに状況設定があれば、うん、それでもその場所にこう頭の中で行っちゃうっていうね、そういう何でしょうね、うん、一種の旅行シミュレーターみたいな、うん、まあ、そうね、シミュレーターだね、うん、ね、うん、そうだから、そういうのはね我々みたいにあんまり旅をしない人間でもね、うん、日頃から実はあちこちで歩いてますみたいなことにもなりますね、うん、
まあこれでね、冒頭の山本くんの一式持ち歩いてるってところにつながってくるわけだけど、まあ我々は本を読む以上日々旅行しているのであると。そうですね。まあ、今日の結論は結論思わぬ結論に落ち着きましたが、なんか松尾芭蕉みたいになってきました、ね。漂白しているのであると日頃からね。そんな感じですかね。うん、はい。本当全くその心もとないお答えで大変申し訳ないんですが、まあそろそろ旅へ出たいさんもいろいろと旅行に関する本を教えていただけてましたら幸いです。どうもありがとうございました。ありがとうございました。まあこんな感じでなんか面白いね。全然思ってたのと全然違う話になりましたね。そう。ね、まっとうに何か答えられたらもうちょっと違う展開なんでしょうけどね。そもそも。ね、だってね、古典、紀行文学の古典に始まりね、東方見聞録を経てみたいな、そうそう、ソビエト紀行に行き、深夜特急になりみたいな、言えたらよかったけど。そう。あ、でもね、一つ、私は非常にいいっていうか、新しいタイプの、ある種の紀行文学だなと思ったのが、最近の東博樹さんの文章で、テーマパーク化する地球にも何遍か食べられてたと思うけど、うん、言論の雑誌にさ、うん、何本か載ったじゃん。それの、チェルノブイリとか、あと、ソ連の強制収容所の変換とか、うんうんうん、その時のその、文章っていうのはすごくね、なんか思想の本でもあるし、旅行記でもあるし、すごくね、面白いというかいいなと思ったね。そっかそっか、ただのっていうといけないかもしれないけど、ただの旅行記っていうよりは何かね、一種のダークツーリズムみたいなことも含めて。あ、そうそう。その場所、過去に何かがあった場所に行って、自分が何を考えるかっていうね、ことに身をさらしてみたという、その記録だからね、二重に面白いというか、そういう本ですね。確かに。だからまあ、その、紀行文学とか好きな人も、思想とか哲学とか、ちょっと苦手って人でもね、すごく面白く読めると思います。そうですね。確かにそうだな。なんかそういう文章をもっと読みたいって気になりますね、あれ。なるね。叱るべき人。東さんはもちろんだけどね、他にもそういうものが書ける方いると思うんでね。それ読みたいな。とか言って。なんかね、こういう言い方すると良くないかもしれないけど、この社会にもっとお金があった頃はさ、作家とかをさ、バンバン外国とかさ、あと日本のいろんな場所に行かせてさ、お金払って文章を書かせてたわけだよね。そうそう。そう。だから、今よりももっとね、そういう旅行記的なエッセイとかルポルタージュ的なものがね、豊富にあったような気がするよね、確かにね。今そういう意味では、今この時点では彼らもできてないけど、文化人類学の本なんかはね、さっき思わずレヴィストロースを思い出したけれども、あれもまたね、旅そのものっていうのとはまた違うかもしれないけど、調査旅行でもあるから、ね。いや、だって、悲しき熱帯なんてね、もう、そう。紀行文学の傑作だよね、ある意味ではね。そうそう。そういう意味では人類学者たちのね、本っていうのは、もうどれ読んでもなんか知らない世界に連れてかれちゃうからね、いいんじゃないかなって今、ふと思いました、そう考えるとさ、博物学者もそうだよね。あ、そうそう。ダーウィンのビーグル号航海記とかね。そうそう。みんなそうね、そういう意味ではね。だから普通の意味での紀行文学とか旅行記って言わなくても、ある種その研究そのものが、旅のプロセスを含んでるものってたくさんあるもんね、考えたらね。そう、で、そのなんか結果だけ捉えようってんじゃなくてね、そこにどうやって行ったかとか、行ってどういう人と接したかとかね、そういうことも含めて書かれているから、なおさら、そう、旅行気分にもなれるというか、それは面白いことだね。そういうわけで、
ちょっとまあ、うん、我々の経験や教養の偏りにより、あの非常に独自色の強い旅行と本っていうテーマにしては大変偏りのあるあれで大変申し訳ない、はいはい、まあこれが限界ということでね、はい、許していただきましょう、はい、まあじゃあそういうわけで、はい、あのまあ近々来週か再来週か、あの鉄劇のあいうえおもしないといけないし、うん、うん、頑張りましょう、はい、まあ今日はこの辺で勘弁していただきましょうか、はい、ありがとうございました、ありがとうございました。